3つ目こちらです。じゃん、うん、できれば地元のことをやりたい、うん、はい、ということで、まあ、今度地元の川崎に戻られるということですけれども、はい、やっぱりこれまで振り返ったら、今までのお話聞くところによると、やっぱりお仕事お忙しくて、どちらかというと家庭はなかなかないがしろとは言わないけれども、ね、結果的には、ね、うん、時間もちょっと少なかったかもしれない。まあ、でも今かみさんは別にいいわよっていう、いやいやいや、何かしてくれってわけじゃないんですけど、うん、先日地元の中学校 の、うん、まあ、みんな還暦を迎えるんで、私もその還暦なんです。いや、お若いですね。ので集まったんですね、40人ぐらいかな、はい、ただやっぱりみんな女性の人たちも結構戻っていて、うん、結構地元のことやってたりしてるやつが多かったんですよね、うん、はい、僕の家は小田急線の新宿から30分ぐらいのところで、昔はすごいのどかなところだったんですが、今はまあベッドタウンというか、近郊の、ところなんですが、やっぱり昔からこう農家をやってる、うちもおじいさんまで農家をやっていて、地元の、まあ、そういうお付き合いも多くて、はい、とにかくその今地元のことを盛り上げようっていうのが、うん、結構やってるような地区らしく、うん、そこでこう何かできたらいいかなっていうのも、まあ、はい、まだ元気なので、はい、まあ、少し広告の仕事をやれるようだったら残ってやりたかったんですが、はい、北海道よりも東京に戻ってこいっていう会社の指示なので、うん、まあ、会社に戻る、東京に戻るんですけど、まあ、その分、まあ、地元の方にまだまだやれるようなことがあれば、はい、やりたいなと思ってますね、うん、もうね、やっぱりこれまで忙しい時はもう睡眠時間も少ない時もあったし、はい、ね、辛かったですね、はい、2,3 時、普通こう、ね、会社って暗くなるまでに家に帰ろうっていうじゃないですか、うん、赤くなるまでに帰ろうっていうので朝の3時4時まで仕事をして、はい、本当に明るくなるまで帰ろうとかってやってましたね。そんなこともあったし、年末年始日本にいないこともありました、ね、そのことを思ったら、ちょっと奥様頑張ったなと思って。そうですね、かみさんは子供たちの面倒というかね、うん、家のことをやってくれたり。そうですよ、2人の息子さんをもう大変優秀に、はい、もうすごいんですよね、息子さんね。まあ自慢といえば、2人とも上は東京大学、あ、下は大阪大学に出てるので、はい、どっちかといったら、まあ、思い出すのは東大の入学式かな、あ、武道館に親2人しか入れないんですけど、そこでこう当然取材をされるんですね。あ、その時にこうなんかすごいいい気持ちになりましたね。なかなか恋場にいるのってそういないんじゃないかなと思って。そうですね、息子が東大に入るってどんな気持ちだろうと今思いましたけど感動した記憶がありますね。札幌で一人暮らしも長かった、はい、ね、一人暮らしも長かったんですけど、単身赴任でいらっしゃいましたから、もう札幌ね、僕54にして初めて一人暮らしっていうのを体験したので、一切そういうことをやったことないので、はい、まあ、やれないことをやりたいってずっと思ってて、はい、まあ料理がやっぱり食いしん坊だったのでいろんな食べ物を食べてもいいんですけど、やっぱり自分で作ることもあるかなと思って、いや偉いなと思って、いろんなものを特に北海道に来たからには、はい、北海道のものでなんかいろいろ作るの、はい、簡単なものですよ、難しいことやらないんだけど。いやだけど単身赴任でもうある程度の年齢になってから来たって言ったら、うん、もう毎日外食で大変でしたって普通おっしゃるじゃないですか、はい、皆さんもう嫌なので。違うんですね、ご飯も夜は自分で、土日は当然やるし、うん、土日に実はまとめて、うん、おかずをいっぱい作っといて、で月曜からのお弁当をずっと作ってまして弁当男子、やりました、ね、面白かったですよ。それ毎日自分に貸すように、それで撮って、写真撮って、毎日撮ってブログに書いて、ブログはそれやるとお弁当ブログやってほしかった恥ずかしいのでやらなかったです。へ、それをずっと作って、まあ僕ら広告の仕事してるんで、はい、やっぱり見た目をよく確認するために色合いを考えたり当然赤、青、黄色、本当、それを全部やりましたね。で北海道食材にこだわり、こだわりました。いやー素晴らしい、何でもできるじゃないですか。いやいや、もう
地元に帰った奥さんが喜ばれるんじゃないですか。いやいや、お弁当作ってって言われるかもしれない。でもまあ厳しい人なんでそこまでは OK。 だから今引っ越しのあのいろいろやってるんですけど、いろんなものを捨てて帰んなきゃいけないんで、はい、フライパンだとかね、いろんな鍋とかなんか捨てていかなきゃなんないんで、結構それがどっちかというと寂しいかなと、ね、あら、なるほど。意外と北海道にいらしてもおいらちゃんとお料理したりしましたよとおっしゃる鈴木さんですけれども、はい、そんなわけで、まあ、札幌これでね、あのしばらくまたあの、まあ、4年間いらしたということですけど、たくさんこうネットワークもできたでしょうし、はい、いろんな方札幌人とね、はい、お仕事もされてきたと思うので、ちょっとここで一言最後にいかがでしょうか。北海道はですあの本当に、最初やっぱり不安でしたけど、もうすぐに打ち解けて楽しい思い出ばっかりですね。で、人の仕事、今僕ら人の仕事っていうか、そういう人に対していろいろアプローチしていくような仕事なので、まあ人たれの商売っていうんですけどまあそういう意味でもいろんな人と出会えて、本当に優しい人ばかりでですね、本当に札幌の人も含め北海道の人も本当にあのなんだかあんなにこうねおおらかにしてんのかって思うような感じで、うん、ものすごい気に入りましたね。だから本当あのねこの恩返しをしていきたいと思ってるんです。まあこれは別にここにいなくてもできると思うので、例えば地元に帰って、まあ、北海道でこんなことができるから行ったらとかっていうようなそういうようなことで、まあ小さいことですけど、あの店うまかったよなとか、いやこれは大きいと思いますね。そういうことをして、はい、少しでもこう北海道というかね貢献していきたいなと思いますね、うん、大好きな街でしたんで、よくあの二度泣くって言いますけど、僕三度ぐらい泣いちゃったんで、本当に楽しい街だったんで、はい、ますますあのね人がどんどん減ってってるってお話聞くんですけど、なんとかあの皆さんこの北海道を愛していただいて、自慢できるところだと思うので、やっぱりこう来てみるとでは大違いだと思いますからね、北海道って実はこんないいところあるのに地元の人が知ってないかったりするケースもあったり、よく地元の方が行かない、なんかあのガリンコ号乗ったっつって、いや私ないとかって言うのも、いやいや私もなんですもう恥ずかしい残念です。ああいうね綺麗な海とかであえて経験するようなこともして、はい、やっぱりもっとこうおとなしくせずにやっぱりこう、北海道アピールしていただいた方がいいかなと思います、はい、ということで今日のゲストは株式会社アサ 2DK の前北海道支社長鈴木正幸さんでした。ありがとうございました。どうもありがとうございました。さよなら。フランス語でオバって言います。オバ。